何がついとるん？何がついとるん？虫？何虫？今取ってるの黒カワムシとか金箔とか。金箔もおるん？金箔もおる。まあまあ大きいん。流れがあるとこじゃないとおらんってこと？いや、流れがないところにおるね。こっち側の辺でもおらんかったんめくったけど。近すぎるんだろうね。今はこれぐらい。めっちゃおるじゃん。そうよ。うん、この近辺はおりそうになかったよ。その団子みたいなやつ？そうそう、この団子を剥いだりすると、ほら。ああ、中におる。あ、このじゃあ浮いとるやつとかもそう。あれは何？あれ松ぼっくりを取ったら餌になります。で、本当ならタオルとかでやればいいんだけど、どうしても時期的に今度アユの餌がなくなる系、ああ、苔とかってこと？そうあまり取りたくないのよ。時期持ち上げて大きいのがおったらそれを取り寄るって感じ。ああ、ほんだからいいじゃろ。まあブドウ虫もおるけど、まあまあおるんじゃない？ 10 匹ぐらいはおるんじゃない？とりあえず餌取り終了です。やって。甘くほろ苦いフレーバーヒートアップするのない確かめるみたいにじんわり染み溶けた白黒つけないなんてできそうもないけどありがとうございます。やりました。完全なゴキさんですね。ゴキさん。はじめまして。やってみて。ゆっくりにさせて。すげえ。食べていきたい。はい。すごい。チャンネル登録、いいねよろしくお願いします。もしコメントなどありましたらコメント欄からお願いします。
ちゃくなりました。めっちゃちっちゃい子がいるんですね。めっちゃ。すげえこれちっちゃ。すごいです。ちっちゃい。可愛らしい。放流ですかって感じです。確かに。生まれてなんかあんまり立ってないっぽいですよね。ね一人にしないでキスをして強く抱きしめて釣れました。しかもまあまあいいサイズ15ぐらいですかね。ですね。Touch me like you want me Don't wanna forget 何それ。はや。油はやじゃない。船持って歩いてくれる。これはいいよ。動画いいんじゃない？はい。途中から回しとる。あ、本当だ、今までと違う。持つ？持てる？おお。写真撮る？写真撮ってくるって。ここだった。お兄ちゃん逃げた。危ない危ない危ない。かわいい。オッケー。じゃあそれ逃がそうか。アディオス